どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、ANA が往復割引をですね、6月1日から開始いたしましたので、本日はね、こちらの解説プラスアルファということで、動画ね、やっていきたいなと思います。ということで、早速ね、内容に入っていきましょう。こちらね、4月の12日からね、JAL がね、新運賃になりまして、こういったね、往復割引をね、導入いたしましたので、まあ、それにね、追従した形っていった形になります。で、公式サイトね、こういった形になっておりまして、ANA の方はですね、常設のね、話ではなくて、一応ね、適用日が決まっているキャンペーンみたいなね、形になっております。で、適用期間がですね、2023年の6月1日から2024年の3月30日までっていう風になります。搭乗分もね、同じ日付で適用っていった形になります。で、対象運賃なんですけども、こういった形になります。ANA バリュー1から3、7、ANA バリュープレミアム3、ANA スーパーバリュー21、28、45、50、75、75、ANA スーパーバリュープレミアム28、ANA バリュートランジット137、ANA スーパーバリュートランジット21、28、45、55、75ということで、まあ、こちらの運賃がですね、対象っていった形になります。で、割引率なんですけども、往復の運賃に対して 5% ね、ディスカウントで利用することができるっていった形になります。で、次にですね、このディスカウント、まあ、割引をですね、適用できる予定なんですけども、同一の予定内に往復の予定が条件を満たさない区間が含まれる場合は、このディスカウント対象外っていう風になります。まあ、こちらね、例が公式サイトに出ておりまして、1区間目が東京から伊丹空港ですね。で、2区間目が大阪から東京ですね。で、3区間目が東京から福岡の場合。こういった場合はですね、まあ見てわかる通りなんですけども、1区間目と2区間目はですね、まあ往復の条件ね、満たしてるわけなんですけども、まあ3区間目はですね、満たしてないっていう風になりますんで、こちらはね、ディスカウント対象外っていった形になります。ですので、まあこういった旅程を取られたい場合は、1区間目と2区間目で取っていただいて、3区間目は別に取っていただくと、このね、ディスカウントが適用されるっていった形になります。まあそんなにね、難しくないので、ひとまずね、このディスカウントを利用されたい場合は、往復でね、航空券を抑えるようにね、していただければなと思います。またね、バリュートランジットであったり、スーパーバリュートランジットへのね、ディスカウントを適用させるにはですね、往路、復路ともにトランジットによる組み合わせがあればですね、このディスカウントが適用されるっていう風になりますんで、まあ、この点はね、覚えておいていただければなと思います。タウンチンとの混在はね、こちら、往復ディスカウント対象外になりますんで、この点もね、注意してください。まあ、こういった形になります。で、注意していただきたいのはですね、航空券っていうのは予約していただいて、支払い期限っていうのがありますよね。基本的に予約日を含めて2日以内にね、この予約した航空券っていうのは支払わなきゃいけないんですけども、この予約した時点ではですね、この往復のディスカウントっていうのは入ってこないんですよね。ですので、通常料金で予約していただいて、で、実際ね、支払う画面で割引 5% オフがね、適用になるっていう風になりますんで、ここはね、一番分かりづらい部分になるかな、なんていう風に思いますので、予約画面ではそのまんまの金額になりますんで、この点はね、注意していただければな、と思います。まあ、こちらはですね、往復割引として6月1日、本日からですね、適用になるっていう風になりますんで、ぜひね、航空券購入される方は覚えておいていただければなと思います。それでは次にですね、ANA 国際線ファーストクラスにですね、鹿児島産、行き冷凍車エビをね、機内食の食材として提供開始ということで、こちらね、プラスリリースが出ておりまして、日本初のファーストクラスにですね、新メニューがね、登場するっていう風になります。こちらね、非常に楽しみなんですけども、私はね、今回こちら車エビということで、私はね、ちょっとエビが食べれないんで、食べれる方はね、非常に羨ましいんですけども、プレスリリースね、こういった形になっております。鹿児島産行き冷凍車エビを国際線ファーストクラス機内食として提供いたしますということで、こちらね、適用期間が2023年の6月1日から2023年の8月31日。対象路線は ANA の国際線ファーストクラスがね、設定されている日本初のフライトっていった形になります。こちらメニューはですね、軽食のメニューで車エビの天丼としてこちらね、提供されるっていう風になりますんで、6月1日から8月31日ということで、丸々3ヶ月ぐらいしかね、ないメニューっていう風になりますんで、こういったね、限定メニューをね、機内で利用できるっていうのはね、結構テンション上がりますので、ぜひね、6月1日から8月31日のですね、ANA の国際線のファーストクラスね、利用される予定のある方は、ぜひね、覚えておいて
ていただければなと思います。ちょっと前にですね、銀だこのたこ焼きっていうのがビジネスクラス以上で提供始まってですね、今ねもう提供ないと思うんですけども、それもねサービスが始まった時にですね、結構ね大人気になってすぐね登場してすぐ予約しないとね利用できなかったりいたしましたので、まあ多分ねそんなにこの話題ね、この話話題になってないので、まあ、なくなるってことは多分ないと思うんですけども、一応ね、どうしても利用されたいっていう方はですね、登場してね、すぐ予約しておいていただくのはね、いいのではないのかなと思います。それでは次にですね、ANA ラウンジのね、話なんですけども、関西国際空港の ANA ラウンジっていうのが、まあ、ゴールデンウィークもですね、再開されておらず、台湾でね、クーポンになってたわけなんですけども、こちらね、関西国際空港の国際線 ANA ラウンジですね、2023年の6月5日よりね、営業再開っていうのが公式サイトにね、記載されておりましたので、関西国際空港をね、メインに利用されている方はですね、かなりね、嬉しい内容ではないのかな、なんていうふうに思いますので、ぜひね、こちら覚えておいていただければなと思います。やはりね、国際線で ANA ラウンジがあるかないかね、まあ一応代替でクーポンもらえてたみたいなんですけども、結構変わってきますんでね、こちらもぜひね、関西国際空港、国際線利用される方はですね、ぜひね、覚えておいてください。それでは次にですね、燃油サーチャージですね。ちょっと前にですね、この燃油サーチャージの話ね、させていただいているわけなんですけども、6月1日になりましたということで、5月にね、発券するより1段階で燃油サーチャージ下がっております。今のね、燃油サーチャージこういった形になっておりまして、日本からですね、北米、ハワイを除くオセアニア路線ね、利用していただくと、片道ね、2万9000円かかるっていった形になります。こちらは片道1人ね、かかってくるっていう風になりますんで、往復するとですね、これが倍かかってくるわけなんですけども、これがね、下がった金額ということで、1個前まで5月までの発券分は片道3万3000円でしたので、まあ4000円程度ですね下がっているっていう風になりますんで、まだ高いですけども、まあね少しずつね下がってきておりますので、この点も覚えておいていただきたいのと、5月発券分でですね ANA の国際線特典航空券で、ね、保有されている方はですね、国内の乗り継ぎ便でもね1便でもずらしていただければですね、こちらね燃油サーチャージっていうのは全部再計算されて払った金額ね戻ってくるっていう風になりますんで、もしね発券済まされている方で一便でもですね時間ずらせるようであればですね、ぜひねこちらも覚えておいていただければなと思います。こちら家族とかのね金額になるとね本当に満単位で変わってくるっていう風になりますんで、ぜひねチェックしていただければなと思います。ということで今回の動画はねこの感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやってますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。